ソムリン TV をご覧の皆さん、こんにちは。ソムリン達也とスーパーソムリンの小野塚とワインエキスパートの進次郎です。よろしくお願いします。ますワインのテクニエクセレンス瓶の2月号でございます。エクセレンス瓶、はい、エクセレンス瓶でございます。美味しいワインが飲めるやつ。そうですね、月に 1、2本。いや、定期便も美味しいから定期便美味しいんだけど、まあ、特に美味しいよね、はい、こればかりこればかりね、いかんともしがたい事実でございます。はい、ってことでですね、今月便、BBR さんでございます。はい、2017年ブルゴーニュをご紹介させていただきたいと思います。ドメーヌフランソワブッフェボルネプリメクルシャンパン2017ですね。9500円でございます。まあ、税込み1万円超えてくる感じでございますね。美味しいですよね。じゃあ、開けてみましょう。まあ、フランソワブッフェ自体はいろんなところに、卸していて、いろんなインポーターさんが使ってるんですけども、まあ、ナンバーワンの状態で持ってくるのはもう絶対に BBR。もう BBR さんの状態は国内最高峰なんで、もう本当にいいです。まあ、どんなところなのかね、場所、見てみると、ラックコーポレーションさんのサイトを見ますけど、はい、ボルネの地図でございます。ボルネの、今度シャンパン、ここでございますね。はい、もう、カエルとかね、もうすぐ隣にあるような最高の畑です。カエルに挟まれてるしね。プスドールの、とか、プリメクルがここにあって、もう最高の場所でございますよ、そう考えるとね。いい場所にある。香りがもういいですね。で17年なんで、正直バランスが非常にいい。いいヴィンテージですね。で、期待が持てる。そもそもヴィンテージとしては、まあ、ちょっと小ぶりなヴィンテージです。でも非常に、バランスのいい、そんな感じの17年でございます。なんでね、これはね、前日焙煎とかしないで、やっぱりちょっとそのままにしてあります。ゆっくりこれは飲みたいなっていうふうに思ったもあったので。色薄いですね。出汁系かな。まだちょっとさすがに目覚めたばっかりなのでね、ちょっと本領は発揮してませんけども、エレガントですね。いただきます。うん、出汁、出汁系じゃないですね。唾液むっちゃ出るねこれね。アフター長いし、これから開く予感しかしないですね。これうまいね。あ、うまいだ。このなんだろう、アフターがこれ緻密な感じが、そうですね、詰まってる感じ。開けた時からうまいもんねこれね。でこれまたまだうまくなるぜ。確かに。まずコルクの香りがすごい良かった。コルクでふわっとしました。もうコルクでふわっときてるから。もう、あ、これも美味しいっていう。美しいっす。下手するとこのまま1本飲めます。な、飲めちゃうね。ちなみにこれですね、5月18日のソムリン TV でご紹介させていただいておりますね。5月18日、まあ公開日がいつか分かんないけども、あの BBR 日々のワイン深海巡りのやつでご紹介させていただいてるワインでございます。幸せってこういうことなんですほんの美味しいワインです。美味しいです。こういうワインを皆さんにぜひ飲んでほしいと思いますね。じゃあどんなところで作ってるか見てみましょう。はい、囲まれてこれボルネの村がございますよと。よと、こうしましょう。ここも遊び行ってみたいですね。そうですね、ここですね。また違うか。違うね。違う。あれこの辺のはずなんですけど、これさ、ブルゴーニュさ、現地行っても分かんないですよね。たまにあるもんね。ここのはずなんだけどな。地図上は、あ、ワイナリー変わったんじゃないですか。19年なんで、これのはずなんだけど、違うね。その、これ見たことありますよね。ね、こういう系のやつね。なんかありがちだよね。でもなんかね、なんかすごくおしゃれだね。おしゃれだ。ワインのカップの形してんのかな。うん、それ意識してんじゃない。なんかすごい、まあそっか、ここなのか全然よくわからないんですけど、困ったね。
まあちょっとじゃあ 写真見てみましょう。そうですね。おほ。それは合ってますよね。ラベル合ってますね。ラベルはい、間違いなく、はい、これですね。これは稲荷ですよね、きっと。ああ、確かに。やっぱりこいつが出てくるんですよね。あ、こいつか。やっぱ出てくるね。なるほど。まあ、こういうところでございますよと。じゃあ、まあ、せっかくなんでね、場所。醸造所だけ借りてるとき。ああ、どう、いや、それがないんじゃないかな。で、シャンパンの畑は、太陽ページなんで、この辺りでしょ。プスドールその辺か。プスドールがこうで、この対角にあるこの広い感じって考えると、あ、じゃあそれです。ここですね。めちゃくちゃいい畑。見てみましょう。ここからでいいですか。じゃん。美しい。おー、いいですね。いいですね。いいですね。こんな畑のワインでございます。おー、なるほど。ほう。結構低い。まあさすがにブルゴーニュですね。ブルゴーニュの9月でございます。9月？こんな青々してんだまだ。9月？いつの9月？2016年9月です。16年。なるほど、素晴らしいですね。いや、はい、で奥に見えるこのボルネーの街並み、あ、いいじゃないですか。はい、ということでこのワインでございました。はい、まあ誰が、あれ、めちゃくちゃ美味しい。これ美味しいよね。これはみんなでやりますか。うん、まあもうこれただのチーズにしか合わないとかね、なんか難しいですよね。毎回毎回僕たちが負け戦を食らうっていうのがこのワインたちなんですけども、まあとりあえずまあやってみましょう。ではみんなで頑張ってマリネさせてみたいと思います。お楽しみに。はい、じゃあテイスティングやっていきましょう、はい、強いね。うまくね、さっきよりうまくなりましたね。うまいなぁ、やっぱこれ。やっぱうまい、うまい。テンション上がりますね。上がるね。あ、ずっと飲みたくなる。なんかギュンギュンいくね。うん、まあ、マリアージュするのがいいかなと思います。点数いきます。いきましょう。せーの、 6.4 です。やっぱりうまいね。もうなくなりますか、これサクッと決めたいですけど。いや、これね、大体ね、やられるパターンなんだよね。じゃあ、何で合わせるかっていうと、まあ、岩下新章、岩下新章がない。ちょっとね、パスコン調べちゃう、少し。俺はパスコン、お前食ってた。新章が、僕がほとんどやる。誰が食ったやつだ。誰だ、ズカちゃん、何やってるんだい。筑前煮とかはね、大体定番でいける。定番で筑前煮合うんじゃないかなと思ってます。はい、まあ、スモークチーズ、まあ、僕ね、スモークチーズとね、岩下新生姜だと思ってたんですよ、はい、でも新生姜は美味しいから食べちゃう。この砂肝のニンニク醤油焼きとかもね、あ、いやそうですけど、ね、これ怖いけどね、僕はやっぱそばですね。これすかね、だしと合わせたい。だ、俺は絶対合わないと思うよ。いけます。意外に勝つかもしれないな。ど、いけますね。俺もいけると思う。ベーコンペッパーマカロニサラダ、うん、無難にこれは合うはずです。これも絶対合う。ちょっと胡椒感がね。そう、これね、無難に合うと思ってる。で、いろいろとありはするんです。まずはちょっとこの2つまずやってみようと思います。本命からちょっと絶対いけると思うんだけどさ。ほんと？ちょっとネギはいらないかもしれないけど、ちょっと取ればいいじゃん、そんな。いいけど、いただきます。絶対ブルゴーニュが勝つんだ。いや、いけますよ。いける、いけますよ。何でしょう、これは。俺、いけると思ってる、俺も。そばのつゆとブルゴーニュがもう一緒ですね。うん、本当に。どっちがタレか分かんないです。邪魔しないという感じですね。いや、ワインがもったいない。ただの、なんかセブンの蕎麦を食って、なんかこれで満足しちゃダメでしょ。ねえ、全くマレアージュじゃない。
同じ方向見てるだけでしょ。これは俺のマリアージュの方がよくて間違いないですよ。これはダメです。じゃあちょっといやマリアージュあげてくれないもんね、ワインがね。そうですよ、タレタレ、ダメ。全然だよ。つうかこれ食った後これすげえ苦くなってめっちゃまずくなるね。ベーコンガレットとか。じゃあいきます。物自体は悪くないね、うんうん、悪くはないか別に良くはないな。キュウリ強いな。なんかアルマリーニョとかの方が合いそう。正直自分でもなんかこれは納得できない。これは水だね。じゃあ筑前煮。筑前煮は絶対いけると思います。ねえ、これで決まったらどうなるか分かる。2ヶ月連続筑前煮なんだよ。でも来月も行くかもしれないです。でもピノノワールの筑前煮なんでしょ、大体。筑前煮は最高ですよ。間違いなくあるね。合いますもん。おお、あれ前より綺麗な感じがする。なんか変わってない？なんかあれなんか今までとなんか少し変わったよね。うん、ごぼう。ごぼうからいきます。ん？味付け変わった？味変わりましたね。確実に変わりましたね。なんか甘くなってない？薄いよ味。そしてあれ？なんかね。え、ちょっとなんかレンコンいきます。ああもうダメだ。なんか違いますね。あ、ダメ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 だ。これ全然ダメだ。なんだろうこの妙な甘さ。え、まずくなった。ナンセンス。これは美味しくない。え、これをオッケーしたの？セブン。ダメでーす。僕たちが愛してた筑前煮が。セブンの筑前煮は万能だと信じてたのに。もうダメです。もうこれ以降僕たちはもうセブンの筑前煮は買いません。でもいつか変わるかもしれないからまた食べ続けないといけないです。パッケージが変わった時にね。パッカーン。これちょっと期待大なんですよ。すっげえガーリック臭半端ないけど大丈夫かなこれ。うなぎも行くの。これビール行きたいね。確かに。これ違うよね。ウイスキーとか塩。これはちょっとワインじゃないな。ちょっと一つまみだけしようか。そうですね。ガチガリかな。合うわけないじゃんこれ。なんか飲むのもったいない気がします。こんな華やかな顔合わないでしょ。もちろん合わないです。うわもちろん合わなかった。次行こう。スモークチーズとコロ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 。苦戦してるね。最後エクセレンス。いや、ね、いやエクセレンス、エクセレンス瓶が一番マリアージュ難しいのよ。飲みます。いけるかもしれない。こういうのでいいかもしれない。これいいじゃん。やっぱりこれだな。そうなんですよね。岩手の新生姜が少しだけかじりますよ。 あ、またちょっとかじったらこれが美味しいの。あ、これでいいじゃん。やっぱりこれじゃねえか。岩手の新生姜とスモークチーズですね。もうこれを交互にいってください、うん、これマリアージュポイント。これ85はいきますね。いきますね。やっぱね、これでいいんですよ。毎回これなんだよな、うん、本当に。エクセレンスには頑張る価値がない。価値がないじゃない。頑張ってもね、無理っていう。そうですね、価値がないじゃないですね。頑張ったところで負けるんですよね、どうしようもなく。なんで生姜、スモークチーズ、これをね交互にいってもらえばね抜群に合います。実食。なんで一瞬食うの。一緒じゃない。一緒じゃないよ。交互にやるとまた楽しいんですよ。そう、まあ無難だね。無難なんだよ。チーズでも他のチョイスはいっぱいあると思う。そうです。うっせ、セブンイレブンにチョイスがあると思うか。いや、まあまあまあそうなんだけど。で、次は。ねっとり。あ、その中に。そこに。はい。岩下の新生姜。チーズの余韻と。チーズ食べて、生姜食べて、チーズ食べて、生姜食べてが一番、うん、そうですね。だから、ちょっと違うチーズだったら合うと思う。だから毎回そうじゃん。だから、あのね、エクスペレンス瓶でね、ブルゴーニュとかやった時に大体なるのが、いいチーズを買ってきてくれになっちゃうの。セブンでは、限界あると思う。エクスペレンス瓶では、ちょっと限界を感じますね。そうだね。ちょっと、頑張っても頑張りきれないところがなんか、いやでもさ、日本中のさ、やっぱりいろんな方々がいるときにちょっとやっぱりこう、なんとかセブンでなんとかうまくマリアージュしたかったの、僕たちは、うん、はい、まあまあ間違いチーズとはね、非常に合わせやすい、うん、そこにね、こう、一口はいこう、新生姜を入れていただいて、
チーズと生姜、チーズと生姜でこれっていただければ抜群に合います。そこにもマヨちょこちょこはす挟む感じでいければ。マリアージュポイント何点でしたっけ。マリアージュポイント85点ですね。85点ですね、はい、ありがとうございます。はい、ということでですね、あ、こんな感じでございました、はい、まあエクセンスビンはこのブルーゴーニュでございましたけど、はい、まあ、できればね、めっちゃうまいですね、美味しいやつだったので、できればね、あの、まあどっかでチーズ買ってきてください。うん、美味しいエポアスとかね、オペス、もうそっちがいいと思います。エポアスとかモンドルとかそっちをやっていただきながら、そこに生姜でね、こう口をさっぱりさせながら、またそれやっていただければね、非常に美味しい感じになると思いますので、ぜひやっていただければと思います。はい、以上で、以上で、以上ですかね。ということで、それでまた次回、次回お会いしましょう。